停戦中に米艦船が撃たれた。米国とイランの間で停戦宣言と実際の放火が同時に存在するという前例のない矛盾が生じている。米国はイランの艦船攻撃への報復としてイラン軍事目標への攻撃を実施したと報じられた。一方でトランプ大統領は停戦は維持されていると主張し続けている。テヘランとワシントンは現在和平案を水面下で協議中だとイラン当局者は述べている。問題の核心は誰が停戦の終わりを定義するかだ。ホルムズ海峡では世界の原油輸送量の約 20% が行き交う。ここで火花が散るたびにエネルギー市場は震え、同盟国は息を飲む。停戦という言葉が戦火の中で漂う今、和平交渉の行方が世界の安定を左右するとイラン当局者は述べています。世界で今起きていることを30秒で。情報最前線。とりあえずフォローしておけば情報の鮮度が変わる。